飯食べてる時にですね、何びっくりしてるんですか。ご飯食べてる時にですね、お顔をですね、ぜひ自由に触っていただければと思います。いいか、おいで。すごい当たるね。すごい当たるね。いつもそんな噛まないじゃん、あなた。なんでこういう時だけそんな噛むの。いいか、おいで。そう、分かってるでしょ、呼ばれてるの分かってるでしょ、あなた。もしもし、耳伏せないの。そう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 、分かるでしょ、呼ばれてるの。はい、おいで。違うけど、そうそうそう。